食べ物が豊富なんでしょうかね。そこら中にね、アリの巣があるんですよ、このように。すっげえ筋トレやね、もう。なんか自分と同じぐらいの大きさのものを持ち歩いてるからね。すげえ筋トレだ。あの巣に持っていくのかな。ここの巣に。トマト、ポテト。
きれい。いただきます。うん。美味しかった。この量を食べきりました。わっしょい。じゃあね、そろそろ時間も時間なんで帰り自宅したいと思います。この動画が良かったと思う人はグッドボタン、まだ動画を登録してない人はこの辺のなんかマーククリック一発かましてください。じゃあご視聴ありがとうございました。バイバイ。ご飯入れたら美味しそうよね。あ、これトスフェリチェテの出ます。メニュー化ですか？メニュー化しますよ。メニュー化しますか？はい。